今回はお布施の投げ銭メッセージに回答していきます。匿名希望様、高額投げ銭ありがとうございます。返信するのがだいぶ遅くなってしまい申し訳ありません。どうもいつも楽しく動画拝見させていただいております。リバイコ問題を一緒に戦ってくれて本当に嬉しいです。今回はタレコミです。URL、この動画にあるように、とある VTuber とその事務所が、他人の創作物をパクった上で、その抗議をガン無視決め込んでるというお話があります。なお私は動画制作者ではないことをここで明言しておきます。悲しいかな対象の動画、制作者が一部のホラー系視聴者しか受けない、マイナーなものなので、あまり話題に上がっていません。人の創作物を明らかにパクリ、堂々と公開しお金を得ている、そして抗議後その事実を隠蔽し、何のアクションも起こさないという状況が、まかり通っていることが動画ファンとして本当に許せません。そして、創作活動はちょっとしたことで筆が折れてしまいます。自分の好きを投稿し続けている善良な投稿者さんが、このような目に遭っていることが悲しいです。レイヤーさん何か、力になってもらえませんでしょうか。この件以前にも一度動画で紹介させてもらったんですが、本当にひどいですよね。力になりたいのは山々なんですが、私は権利者ではありませんのでできることはほとんどありません。しかしこうして動画にするぐらいのことはできます。もう一度簡単に説明をします。秋風風のホラー映像を投稿されている、謎の映像 CM チャンネル様が、動画を VTuber にパクられたという話ですね。事務所に所属するとある VTuber が、同チャンネルの映像をパクった上に、そのパクリ動画を YouTube 広告に利用しました。現在そのパクリ動画は、ポリシー違反で YouTube 運営から削除されています。VTuber 本人が自分の意思で削除したのではなく、運営による削除という点が重要です。で、同チャンネルが、これはうちの動画のパクリなのではないか、と指摘したのですが、VTuber は一切反応せずに、なんと生配信を開始します。しかも盗作関連のキーワードを、あらかじめ NG 設定してから配信を行い、パクリ疑惑には一切言及しませんでした。その後もパクリ疑惑に関するコメントは即ブロックで、一切の謝罪や釈明をせず、平気で生配信を頻繁に行っています。同チャンネルがパクリ疑惑を認知し、指摘したのが3月11日のことです。しかし5月2日時点でも、VTuber や事務所はこの件にだんまりを決め込んでいて、一切反応していません。企業税なのに、1ヶ月以上も無視とかすごいな。また同チャンネルのところにも、裏で事務所や VTuber 本人からは、一切連絡が来ていないとのこと。ちなみにパクリ疑惑のある動画は、Twitter に投稿された動画の方はまだ残っています。まだ残しているということは、パクリではないし問題ない、という認識なのでしょうか。もし問題ないと思っているのであれば、そういった説明をするべきではないでしょうか。いずれにせよ1ヶ月半以上もだんまりというのはありえない対応です。VTuberはスパチャをオンにしたり、1ヶ月販売グッズを販売するなど、精力的に営利活動に励んでいます。いや営利活動に力を出すのは良いんですけど、この問題を1ヶ月以上無視しておいて、1ヶ月記念グッズを出すとかサイコパスっぽいですね。普通に怖いんだけど何考えてるの？一体どういう心境なんですかね？この騒動の問題点は、パクリ疑惑のある動画を投稿し、しかもそれを広告に使って集客していること、そしてその後の対応です。ただ VTuber への誹謗中傷や凸などは控えてください。おそらく事務所も VTuber も把握しているのでしょうけど、この件そこまで話題にはなっていないので、黙っていれば嵐は過ぎ去る、とでも思ってるんじゃないですかね。やさぐれ師匠リスペクトのムーブやめろ。滝沢ガレソ様あたりが取り上げたら、焦って謝罪し始めるんじゃないでしょうか。しかし事務所は所属部位を守ったり管理したりするのも仕事のうちです。事務所は何やっとんねんという感じですね。あの事務所にまともな社会人がいるのか心配になるレベルです。最後までご視聴ありがとうございました。